今日のいたずら。どうも大村です。今日は仕事で我が故郷静岡県の沼津市のホテルに泊まりの日なんです。ここはホテルです。今ですね、深夜の3時を過ぎております。今日は12時過ぎまでスタッフさんとお酒を飲んでおりましたから、藤田はぐっすり隣の部屋で寝てるでしょう。そこで藤田にいたずらを仕掛けちゃいましょう。どんないたずらかと言いますと、皆さんこちらをご覧ください。目覚まし時計85個用意しました。かき集めましたよ。今日はね、藤田に内緒でチームトータルも応援に駆けつけておりますし、今からですね、この目覚まし時計全部藤田が起きる時間の2時間前に設定して、今から藤田の部屋に運びたいと思います。題して目覚まし時計が一気に85個なって、どれを止めてもピッピピッピうるさいよてってめです。藤田のリアクションを楽しみましょう。さあ、ここが藤田の部屋なんですよ。今日はですね、ホテルの方に協力してもらってマスターキーを手配してもらいました。ホテルの方、ホテルの方ですよ。ありがとうございます。ホテルの方です。ありがとうございます。今日は協力してくださってありがとうございます。ホテルの方ありがとうございます。ちょっと開けてもらっていいですか。ホテルの方ありがとう。帰ってから
じゃん。てれえなんてゆっくりしたじゃないよ。怖い。愛くるしいなお前は。本当に愛くるしいよ。覗いたら一個ずつ調べてたよ。一個ずつこうやって調べてた。なんだどっかなんかどれこれ。どれだ。この辺から聞こえるね。あるよ。なんか音すんなと思ってたんだよな。まだ聞こえるね。これが鳴ったね。強烈なのが鳴ったね。見つけたね。まだいるよ。まだいるわ。まだいるよ。いるんだよこっちにも。これ。ああ見つけたね。おそれだ。全部止まったかな。もうよかったね。奥で鳴ってるね。この辺で鳴ってるんじゃないか。この辺じゃないか。テレビの下かな。嘘でしょ。なんだろう、どこだろう。冷蔵庫。いるよ。いるんだよ。冷えてたね。音も冷えてたね。冷てえよこいつら。おいまた復復活したね。向こうで復活したね。